Name and nature do often agree。 名は体を表す、名前がその人の性質や実態を表しているということである。今から君が入力する名前でこの世界での君の能力は決まる。君がいかに努力しようと名前によって与えられた能力は揺るがない。これはそういうゲームだ。さて君の名前を聞こうか。ウェスト・モカリンです。本日はスマホゲームアプリの言霊勇者というゲームをやっていきたいと思います。こちらは名前で戦闘力、スカウターみたいなもんですね、53万だみたいな、そういうものが決まるゲームとなっております。それでは私の名前、いや私勇者ですんでね、素直にオカリンでいきたいと思います。それではこれで決定。お、身長、あ、ちょっと待って、お、なにこれ、あれじゃ、なんか、あれじゃ、職業決まるんちゃう。あ、勇者、勇者以外あんのかな。あ、結構高いんじゃない。14600、由緒正しき家柄、いいやん。あ、いきなりレベル13やねんけど、すごい。マックス130。君に与えられた勇者は、与えられた役割は勇者。自己犠牲を厭わない英雄的精神を持つ人物。ではそろそろこの世界を救う冒険の旅に出かけましょう。はい、行きましょう。あら、すごくのどかなあれが始まりましたよ。いかにも初めての街っていう感じですね。もう街って言っていいんかな。なんか出てきた。何これ。ここは剣とか魔法とかがある RPG っぽい世界。なるほど、そうですか。 RPG って言えばいろんな職業があるふにゃよね。あ、語尾ふにゃなんだ。へーへー、安直。戦士とか魔法使いとか錬金術師とか、とっても頭が良さそうなオカリンさんとか憧れるにゃそうでもねっすよねー。いや、そんな反応すんなよお前。でもこの世界にはもうほとんどの職業はないの。あら、そうなの。モンスターがとっても強すぎて人類はほぼほぼ絶滅しちゃったの。てかお前、フニャって語尾どこ行ったんあれ、ナノニャになった。心配ご無用ナノニャ。お前ブレブレやなキャラ。にゃにゃんと伝説の勇者様が魔王を倒すために旅に出たフニャ。おー、それ俺やん。そろそろこの辺りを勇者様が通りかかるはずだにゃ。はーい、どれですか。あ、これ、あ、いいやんいいやん、かっこいいかっこいい。お、あなたが伝説の勇者様ですな。魔王を倒すために旅に出たという噂を聞いておりますぞ。何もない村ですが、旅の疲れを癒していってくだされ。村の奥にわしの家があります。大したおもしでなしはできませぬが、よろしければお立ち寄りくだされ。はい、いや、この喋り方ね、喉が痛まりますね。はいやはいや、あ、タッチでこう移動するんや。こうドラッグするわけじゃないんやね。よく、お前は。ここはミンファ村です。今やこの世界に残っている数少ない村の一つです。ああ、そうなんや、ミンファ村って言うんや。こちら無料となっておりますんでね、どれぐらいのボリュームがあるかわからないんですが、そもそもパート2を撮る予定が今のところないんですけれどもね。モンスターに怯えながらボソボソ、細々と暮らしていく、こんな人生に何の意味があるんだ。いらっしゃいませ。ここは武器と防具の店ですと言いたいところですがね、こんなに人が減っている中じゃ商売なんて成立しないですよ。あ、勇者がいないんですもんね、この町。職業がなくなったんでしょ。この畑でもうすぐ人参が取れるだよ。勇者様にも食べさせてやるべ。おお、人参、これ全部人参か。人参好きやな、馬かお前ら。はい、勇者様、私の夫はモンスターにやられてしまいました。あら、夫の仇を取ってください。お腹が空いたよ。みんな食べるものがなくてお腹を空かしているのよ。我慢しなさい。え、じゃあこのパパの仇を取るのが俺の役目。あ、橋まで来た。家来たよ。おお、勇者様、よく来てくださいました。お茶でも飲んでいってください。お、なんす、外が騒がしいの。え、なんす、リンチやってるっす。おい、なんか赤いぞ。モンスターだ、モンスターが来たぞ。え、もう来た俺なんもないねんけど。でもいきなりレベル13ですからね。この村にもモンスターが。え、はいはい、退治しますよ。まレベル、うわ、レベル13やぞお前。ほらお前ワンパンやぞ。で、あ、もうこういう感じで始まるんや。え、あ、いいやん、面白いやん。戦うオートバトル、アイテム、あ、なんもないね。メニュー、ログ、あ、なるほど。じゃあ戦う、攻撃したいモンスタータッチ。はい、ウルフ。明らかにウルフの形じゃなかったけどな。306って強ない？インフレしてません？あれ、こういうのって最初9とか10とかじゃない？ギリ2桁、
じゃあ人間こんなところに隠れていたか。私はどうなってもいいからこの子だけは助けてください。あ、親の鏡な、うん、ダメ人間皆殺しお俺お前好きみたいなそんな感じやな。はい、じゃあこれいきます。邪魔するかならお前から殺す。オーケー。あれさっきと違う、敵が現れた。でこれワンパンちゃいます。おい、はい、ドーン125。ちょっと防御力高いなこいつな。でもワンパンやわ俺めっちゃ強いやん。そうなんだ。でもマックスが130ですからね、十分。めっちゃ多いやん。モンスターめ、オラの畑は荒らさせねえぞ。畑どうでもいい、お前殺すおーすごいな。はいはいはい、モンスター一緒。あ、一緒やね。はい147、はい倒しました。あ、新しい敵来たよ。敵が現れた。何これ、包帯ぐるぐるマン。いいやん。じゃあこれ倒す。台風の目やって。へえ、台風の目2個あるやん、すごいな。はい倒しました。はい、次左行きます。あれ、こっちモンスターおらへんやん。君は今のうちにちょっと剣とかさ、かっぱらっていこうぜ。もう攻めてきたぞ、あっちにも。はいはいはい、ボスいるんじゃない。あ、ボスいるやん。ちょっと色違いおる。お前が勇者だな。魔王様の命令だ、死んでもらうぞ。おお、ちょっと待って、いきなり違う敵が来てんけど。人間なんだけど、なんでなん。魔人騎士やって。え、煙に包まれんの。先手取られたやん、目見えなくなったってお前。え、1 なんで1なん。嘘、これあれ、この目見えてないからってこと。ファイアーストーム火炎が起こ、ついよ今度は向こうがインフレしてんねんけど。ミス、嘘だ。ファイアースト、これもうやられるんちゃう。まだ耐える。これ負けイベントってやつやな、よくある負けイベントや。ちょっと負けますか。あ、目つぶし直った。でも倒そうぜ。俺ね、これ S スリーブ、甘い香りが包む。回復するんちゃう。あ、眠るんだ。あ、そう、ドン、はい死んだ死んだよ、オカリン死んだよ。んー、おじいちゃん、その戦うの。勇者様がモンスターに負けた、死んでしまった。ははは、勇者といっても所詮は人間。これで人類の唯一の希望もついえた。これからは素晴らしきモンスターの時代でやってくるのだ。おう、あ、勇者、空飛んでる、空飛んでる。あ、これ天に召されてるんだなあ。天に召されちゃったよ。え、これガチャの演出、これレア当たるんちゃう。ここ、あ、選択とかできんの、いいやん。俺やったら俺は死んだのかが先かな。うん、俺は死んだのか、ふふふ。あ、出た。いや勇者くん、ここは天国だよ。君は死んでしまったのさ。しかし残念だよ、君には期待していてね。旅に出て早々に死ぬとはね。お、さっきのあれ、あのフニャっていうやつなんか違うよな。お前は誰だ。お前誰や。うん、まずこれよね。僕の名はクラゲフニャ。クラゲフニャっていう名前、それともクラゲで語尾がフニャ、どっちなんそれ君たち人間が神様と呼んでいる存在だよ。ふふふ、マジかよ、こんな神様嫌やねんけどな。このままモンスターたちにやられっぱなしで悔しくないかい。もう一度君にチャンスをあげようと思っているんだ。魔王を倒すチャンスをね。生き返らせてくれるんだ。あ、じゃあ倒すチャン、どうやって倒すんだ。うん、言霊の力を使うのさ。この能力があれば魔王を倒すこともできるはずだよ。早速だけどこの力を体験してもらおうかな。言霊の力を使って人型を作ってみようか。おお、カタカナが多い。うん、何でもいいから名前を教えてよ。うん、じゃあジョン・レノで。はい、これは強いんじゃないですか。うん、最近すごいね、噂多いですから。多分これあの殴る系のやつちゃうね。そう、あ、ほらほら選手ほらほらね。あら、全部1780か、10分の1やね。あのレベル4やからこんなもんでしょ。はいはいはい、どうだ、命の玉に名前を吹き込むと人型を作ることができるんだ。人型、言霊みたいな感じで人型か。名付けた名前によって職業能力が決まるんだ。この名前はなかなかじゃないかな。おー、なるほど。お、次のこと言ってることが理解できないって顔だね。そのうち理解できるんじゃないかな。人型を使って魔王を倒す、今はそれだけ覚えておけば十分だよ。ほうほう、もっと、え、あ、俺が入んの、俺がジョン・レノになんの。視力良すぎってなんやねん。
個性視力良すぎて羨ましいわ。無事に人型の中に入れたみたいだね。人型を使ってモンスターたちを倒してきてよ。あ、なるほどね。最初勇者強かったんはあれか、冒険の途中やったからか。俺はこっから始める。うわ、なんやこれ、なんか見たことあんねんけど。こいつなんかアニメでおらんかった君。あれ、なんか勇者様ふにゃ。あ、どうしようかな。俺戦士やもんな。違うよ。うん、違う違う、人違いふにゃ。これは失礼しましたふにゃ。あ、もう動ける。動けへんかった。うん、でも勇者様っぽい雰囲気を醸し出している気がするけど、やっぱり本当はあなたが勇者様ふにゃ。あ、いや、おまけ違います。違うよ。うん、違う違う。うん、そう、人違い行こっか。じゃあそうそう、行こっかな。うん、あら、そう、無限ループ入っちゃった。あ、じゃあそうだ、はい、そうだ。うん、やっぱりあなたが勇者様ふにゃね。勇者様を助けるようにって友達のクラゲフニャから言われたの。あ、やっぱクラゲフニャって名前なんや。ふにゃふにゃふにゃもらけって言いますにゃ。はい、ふにゃもらけさんね、よろしくふにゃもらけ。道案内するからふにゃの後についてきてにゃ。はい、行きます。はい、ついていきますよ。こっちふにゃよ。ほいほい、そっち行きます。うん、まだそっち行くの。どこ連れて行かれんの。いい店か。おお、モンスターにゃ。お前うまそうなやつ。せやな、バナナの味とかするんじゃない。ふにゃは食べても美味しくないふにゃよ。勇者様、ここお願いしますね。任せとっけお前。腹2発と顔面1発殴ったろやないか。あかん、やめといた方がいいか。これこれにしとこうか。オッケー。お名前ジョン・レノになってる。オカリン、どこ行ったん。ほんまにもう戦う。あ、なこれ、使いたいスキルをタッチ。あ、体当たりしかないの。じゃ全力アタック HP6 で使えるからこっちにしよっか。あ、何これ、全力、次のターンは行動不能になるが大ダメージ。あ、じゃあこれで、おりゃ53。お、ワンパンや、倒したよ。モノアイって敵でしたね。はい、さすが勇者様なの。この辺りは危険だし、フニャも一緒に行動する。フニャ、うん、あ、パーティーが増えたよ。何これ、右上のやつめっちゃ可愛いねんけど。ふにゃむらけ、自称精霊。自称なんだ。あ、そう、応援 HP を 30% 回復する。いいじゃない、僧侶やな、僧侶。あ、どっち行こうかな。左、あ、結構あれだよな。さあ、お宝や、ラッキー、薬草1個。え、落ちていた。あ、はいはいはい。あ、なるほどね。とりあえず敵を倒してアイテムをゲットしても、ダンジョンをクリアするまでは手に入らないよっていうことが書いてありました。その場では手に入らないってことなんやね。はい、で次もう一個の方やってみようよ。戦うで、これ全力、え、体当たりの方、捨て身の体当たり攻撃。こっちは不能にならへんねんな。威力変わりませんやん。あれ俺めっちゃ食らうんだけどな。はい、じゃあ次いきますよ。右上のこのゆるキャラ、あ、ゴールって書いてある。ゆるキャラ見てるだけで癒されるね。ステージクリア。オッケー。1の1、始まりの森をクリア。おお、あ、これで薬草がゲットしたんやね。そういえばさっき水晶玉みたいなものを見つけたふにゃよ。命の玉、あ、これで新しいキャラが出るんじゃない。玉を見つけたら天国に持ってくるようにってクラゲふにゃに言われてたの。天国に戻ってみたらどうかにゃ。天国に戻るって、もう一回死ねって言ってってことやろ。え、あら、また出てきた、うん、自分の体の方がいいよ。そんな俺、あのジョンレの弱いもん。うん、まあ確かにその人型はお世辞にも強いとは言えないから、ね、そんなこと言うなお前。そんなこと言うな、君がそう思うのなら仕方ないね。魔王を倒すにはもっと強い人型を作らないとね。そのために必要な作るのは、君が持ってきたこの命の玉さ。うん、この命の玉に生を吹き込むことで人型ができる。先ほど君に体験してもらった通りだよ。地上には無数の命の玉がある。その玉たちを集めてたくさんの人型を作ってみて、いっぱい作ればそのうち強い人型が生まれてくると思うよ。なるほど、運任せ。あ、もう運任せやな、そんなんな。実は他にも強い人型を作る方法はあるんだけど、また今度。じゃあ手に入れた命の玉で人型を作ってみてよ。うふ、オッケー。あ、じゃあこれじゃないですか。うん、ジョンレノさんでダメならもうこの方しかいないでしょう。はい、もうこれは550万ぐらいいっちゃうんじゃない。うん、だからスライムって見えてんけど、スライムって何。あ、魔法使い。なるほど、ヒカキンさんは魔法使いなんだ。あ、目立ちたがり、確か合ってる、間違ってることはないよね、 YouTuber やもんね。
攻撃魔法ならわしに任せなさい。なるほど、結構これ合ってるんじゃない。もしかしたらヒカキンって名前で登録されてるんかもしれへんね。なかなか良い人型じゃないか。うん、いいセンスをしているようだね。それじゃあまた地上に降りてモンスター退場。え、俺はこいつに次は乗り移るってことではないんかな。あ、次1-2深い森その1。あ、じゃあ今回これねクリアして終わりましょうか。はい、あ、勇者様お帰りなさい。ふにゃー、じゃあ旅の再開にゃ。この辺りもモンスターが多いから気をつけて進むふにゃよ。はーい、了解でーす。あれ、パーティーいないんだけど。俺一人なんだけど、いいの？魔法使いさんどこ行ったのかな。まあいいか。あ、いた、倒す。あ、新しい敵来た、二人やん。やっぱいないやん。やっぱおらんやん魔法使い。あれ、じゃあ全力、あ、どうしようかな。全力アタック一旦動けへんけど、まあいいか。蜂の方が強そうやから蜂を潰すよ。はい、スネークの初めて攻撃食らった。1、めっちゃ弱い。はい、これドン。はい、51、倒した。はい、倒したよ。経験値17、結構多いね。はい、じゃあ上、まず上行こうか。ほらった、いいよ、補強されてるよ。下行くよ、右行くよ、どんどん右行く。さっきと同じ形じゃない、マップ違うかな。お、スネーク、結構敵が毎回変わる感じなんかな。あ、レベルアップした、初めてレベルアップしたよ。あれ、能力値上がらないんだ。あれ見せてほしいねんけどな、あのプラスなんぼってやつ。あれみんな結構好きなんだよね。あ、こっちストーリー進む道っぽいな。また同じやつや。わー、あいつ戦闘のが早いな。スネークに50のダメージ。あれ、倒せ、あ、倒せ、倒せ、危な。結構ギリギリやな。これで一旦不能やろ。でも1やから OK。 はい、全力ダック。まあ、これでも、あ、なんか右上、え、これなんか慌ててる、慌ててる。応援してくれんちゃう、右のやつ。あれ、元からおったっけこいつ。え、じゃ、え、回復してくれへんの。まあいいか。うん、これけ、オレンジのバーは経験値かな。あ、ゴールや。あれ、もうゴールなんや。はい、じゃあゴールします。はい、ゴールして、はい、ステージクリア。うん、オッケー。あ、命の玉毎回もらえるんや、すごいな。自動でセーブされます。はい、了解です。さあ、というわけでいかがだったでしょうか、言霊勇者。こちら無料でできますんでね、もしよろしければ皆さんもプレイしてみてください。もしこのね動画の評判が良ければ続きを上げることになると思います。はい、それではまた次回お会いいたしましょう。バイバイ。